という不思議を手いかんしろ。誠に不思議を手たとえ古くそもさらにこれいかんしろなり。ごつごつ地はごつごつ地に資料を抜かないんだ。ごつごつ地の工場何によりてか通ぜざる。千金の国足らずばごつごつ地を頓着する力量あるべし、資料あるべし。この僧がね、不思議でいかん資料を持ち出した。ところが今、ごつ座の手前はね、一旦座禅してる限りはね、本当に今言うように資料も不資料も、その天地いっぱいの命です。皮肉も続いて、天地いっぱいの皮肉も続いた。古い家はね、変わらない古さ、もう実情の古さ。だから誠に不思議を手たとえ古くともさらにこれ遺憾しろ、そういう天地いっぱい不穏実情の命の風をね、今ここで仰ぎ出すことが大切なんだ。この前の現状公安にもあったでしょ。つまりね、風生上流無所不修なんて天地いっぱいなのに、ところが大切なのは今ここで仰ぎ出すけど、それを今ここではいかにしろ、いかにしろということでね、そのごつ座の面目を全くよく言い表してる、ね、いかんというのはそれというのはね、いかんというのはあれかこれかってね、これだって掴む以前いかん。つまり天地いっぱいあれかこれかってこう掴まない、その天地いっぱいのまんま。だからつまりこのまあ私の座禅の天地いっぱいの命、ただ座る座禅、命の実物を冷め冷める、結局天地いっぱいの命生きてる、それを正すわ、そしてその命の実物が冷め冷める、これがいかん。ごつごつ地の工場何によりてか通ぜざる。ここに工場って言ってもね、ごつごつ地より他に別に工場があるってもんじゃない。ただゴツゴツ地にゴツゴツ地が冷めるってことだ。冷め冷める、そのまんまが工場です。だからね、そういう意味で言いや、この層が不思議を手いかにしろって言ったことでね、今ゴツナの面目をそのまんまよく言い表して、決してこのゴツゴツ地どうして指導しましょうかっていう、そういう問いじゃなく、そのまんまこのゴツラの面目をよく言い表してる。しかしもしかするとこの僧はね、そうでない、資料を資料手って言われたに対して、その仏法ゴツラっていうものがね、当然ね、何か資料を断滅した。なんか特殊な境界だとこう思い込んで、そういう、その、資料と資料性っていうのその奥のなんか神秘的公境界ですね。なんかいい神秘的な境界をどういうふうに資料したもんでしょうねって言って聞いたのかもしれないね。そうだとすれば、それは千金の句だ。先金というのは近くて近くの癒やしですよね。そうでない、先金の国あらずばごつごつ地を悶着する力量あるべし、資料あるべしと、ね、つまり、その本当にその先金の国でない限りは、今言う、たとえ古くともさらにこれいかんしような、ごつごつに資料は泣かないんじゃない。
ごつごつちの向上を何によりてか通ぜざる、そういうごつごつちそのものに冷め冷める、それをこのごつごつちを文脈する力量、あるいは指導とも呼びます。非常を使用すること、霊老なりといえども、非常定を使用するには必ず非常を用いるなり、この非常っていう言葉についてね、横山祖道さんでね、まあ私の兄弟子で、あの信州の小物で作業してきた有名人です。この横山祖道さんは非死の量、非死の量読んでるね、この人はあのこの読み方は私素晴らしいと思うよ。あの横山祖道さん の一世一代の名言だと思う。皮脂の量、これを、まあ、私はまた生命の実物って、実物って言ってもね、私が言う実物って言っても普通に言う見る見られた、考える考えられたって、ね、そういう二つに分かれた以後の向こう側の実物じゃないんですよ。そうでない本当の生命の実物っていうのはね、見る見られる、考える考えられる、あるいは資料も不資料ってね、二つに分かれる以前の実物だ。だからまあ繰り返し言うけれど、我々いつでも思いの中だけで生きてるね。思いだけが俺だと思って。ところがその今事実毎晩寝て熟睡してるのに、その一晩中あのちゃんと息してるって、これは何だ、決して資料内のことじゃないの。いや、あの例えばデカルトが我思うゆえに我ありって言ったけど、しかしながらあの思うだけがね我じゃないもん。思う我はちゃんと死ぬものそんな死ぬってこともデカルトもちゃんと死んじゃった、カントも死ぬ、要するにあの思う思わぬ死ぬ生きる死ぬって、それを超えてるものはところがあるんだ。事実我々一晩中ちゃんと息してるっていうのは、これは思う以上のこと、事実ある。それが必死の量、思いではつかみきれない生命の中身だから、いわゆる資料を使用すること、霊老なり我々資料、そういうその思いじゃつかみきれない資料を生きてることは霊老だ、明らかです。しかもそれだけじゃなくて、不資料体を資料するには必ず非資料を用いるなり。これ今座布団上で今事実座禅するっていうのね、これもちゃんとそういうその非資料を用いて座禅する、自分の思い以上生命の働きとして、働きが働いて、まあ、座禅一つもできる。で、非資料に他れある。他れ我を保認する。この他れっていうのはね、他れありっていうのは、他はこれ他そっていう、その、とにかく昼も夜も休みなく息してる。しかも、超三千五八百、その休みなく千里万里、その思いが鬼滅した。この生命実物は何か、そこに何かが働いていることは事実だね。だから資料に垂れある。何かが働いている。それで垂れ我を保認する。その何かっていうのを今言う、そのあれですよ。さっきも言ったように
それ神様の力だ、仏さんの力だって、そういう向こう側を持っていかないと。とにかく我々が生きしてるって。そこに何か生命の命の力が働いてる。これはもう彼。それが我を保任してる。保任っていうのは保護任事ってことね。とにかく生かす。つまりこのような資料の生命実物が我を支えている。コスモツキだと言われなりとも資料のみにあらずコスモツキをことをするなり、コスモツキだというコスモツキになりともコスモツキいかでかコスモツキを資料せる。あんまりコスモツキについてからあれだけど、とにかくこのようなその資料の生命実物をですね、まあ俺我々私はいつでもそういう資料を覚えて捕まえられる以前生命の実物を生きている。しかしこれを今しばらく世間的と同じように俺っちってね、我というにしてもその我はただそのごつごつしたといわれなりとも資料のみにあらずってはそういう私は考えてるだけじゃないんだ。そうでないごつごつしを孤島するなりとこれ座禅するのもその私がやるんだ。孤島するってこの孤島の字はね意味のないことがただあげるってことです。その座禅もするっていうこと。そして一旦ね座念してしまったゴツゴツ地に座ってしまったら、ゴツゴツ地っていうのはね、座禅っていうのは脳所二つに分かれる、脳所自他そういう二つに分かれる以前のゴツゴツ地なんだね。だからそういうゴツゴツ地いかでかゴツゴツ地を修行せる。もう一旦座禅した限りね、座禅がどういうもんだなって言って、ね、考える、向こう側を置いて考える以前なんだから、ゴツゴツという、ゴツゴツという、たとえゴツゴツになりとも、ゴツゴツに、いかでかゴツゴツを資料せる。これはまあ、またその、あれなんですね。ローランさんの第一歩で自身たとえ自身ないとも自身いかでか自身を資料せる。自身はただ自身と言わんがことして、この自分の心っていうのね、これは自身たとえ自身ないとも自身いかでか自身を資料せる。自分のこう思いっていうのはどうしてあの思われるか、思いはもうただ純粋に思いとして働いてるだけなんだ。これに見えない。だからまた長老さんの五章には座禅たとえ座禅なりとも座禅いかでか座禅を資料せず、座禅した限りそれと同じ座禅を見ることができない。これはまあ、この前の現状公案の末期にもあれですね、諸仏もまさしく諸仏なるとき自己は諸仏なりと各地することを用いず、しかあれとも小仏なり仏を小心もていくっていう言葉もあったね。それからまた真人にもう今だ参考せざるにはもうすでに垂れると思える。法もし真人に充足すれば一方は足らずと思えるなんて、これもあれだ。本当に真を自分が自分になった、法が法になったときにはね、一方は足らないのか分からない。あるいは、特所必ず事件、事故の事件となって、領地に知られずるとなろうことながらとなった、ね。座ってる限りその特所っていうのは、事故の、どこまで行ったって分からない。これはね、自分の目が自分の目を、見ることができないのと同じだ。ああ、私の目は
なるほど、涼やかな美しい目だって、ね、そんなこと自分のその目見て思うことできないんだよ。で、自分の目は自分の目ひっくり返って見ることができない。自分の目はただ自分の目してるから、それと同じように座禅した限りただ座禅してる。で、あの東山大師の下水の下もそう、説に言う他に従って求めることを蝶々として我とそらって、この自分ってものをね、あの自分ってものはどういうものかってこう外側へ向かってね求めちゃいけない。はるかにその自分と異なっちゃって我今一人自らいる、この自分っていうものはただ一人自らいることで、諸将彼に追うことを得た。彼今まさにこれは我今これ彼にあらず、まさにすべからく世もにえして、まさに初めて入念可能を召しっていうのがあるけどね、これ東山大師が暗夜して歩いてる時にふっとこう石田にはクリフが多いからね、水に映った自分の影、ああ確かにあの影は俺だ、しかし俺はこれじゃない。それで本当にだからそのこれが俺かって言ったのはもう俺じゃないんです。それでただ俺っていうのは我っていうのは我今一人自らよ、全く見られないまんまいってことですね。今の座禅もそう、座禅っていうものがどういうものかって、ね、全くわからない。その点ね、まああのお釈迦様、東山大師、道元禅師って続くね、この、座禅はね、仏法としての座禅は決してね、俺が悟り開いたってそんなあざとい悟りじゃないんだ。俺が悟り開いたっていうそんなのが見られるはずがないっていうのが本当の悟りだ。それを、あれなんですね、ちょっと三千回じゃなくてちょっとさ、はい、私はあの座禅でスカッとしました。そんなのことによく言うして、そんな自己観察っていうことはできないのが座禅。それちょっと座っていい気分でした、スカッとした気分でしたっていうようなのは全く座禅になっていない。座禅中そういう妄想を書いてた、そういうことをよく知ったこと。いや、そうするとね、またあの道元禅師だって、あの中国から日本へ帰ってくると遠藤美食って、目は横鼻は立てて、ね、悟ったじゃないか、きっとそういう人がいるんだ。いや、道元禅師が目は横鼻は立てて悟ったってことはね、今の生きは今しなきゃなんないんだって悟った。よくそれ知っとかなきゃ。今の息は今しなきゃなんないんだっていう、それをあれですね、今の悟りは今しなきゃ、それで首相一致の道元禅師のね、それこう悟りのため置きっていうのは聞かない。悟りってやつはね、あの生物でして昨日悟ったやつ冷蔵庫入れといても今日だから捨てなくて、本当にね生物で、それをあの誰さんのところで検証して言ってくる人がいるわけ。そんな固定した既製品じゃ通用しない。そういう悟りを俺で悟ってると思ってる人は、そういう悟りが通用しなくなる時があるってこと、そういうのに出会わなきゃ。それっていうのは今の息はどうしても今しなくちゃ、だから元能美直っていうのは今の息は今しなくちゃなんないんだっていうこと、悟りなんですよ。だから そんな悟りはね、何もあの私だって知ってる。今の目がよく離れたんだね。だから今の息は今しなくちゃなんだけど、そのくらいの悟りなら私は知ってる。だけどそれを今事実首相を知る一度
するってことが大切なんです。で、ごつごつ式の座面がね、だからごつごつ式のいかてかごつごつ式の資料をせん、ごつごつ式の座面をどうしてもごつごつ式を今ただ座るばかり。しかあればすなわちごつごつ式は物量にあらず、法量にあらず、五量にあらず、目量にあらざるなり。いや、もう、物量にあらず、まあ、その、僕と仏とって分かれる以前なんだからね。だから物量にあらず。僕対仏ってね、そういう、音符はダメ、それで仏っていう、そういうあれじゃないんですね。だから仏も分かれる以前、だから仏量にあらず、法量にあらず、これも始まり視線の訪問を超えてるから法量にあらず、それから法量にあらず、迷いを断じて悟りは開くって、そういうのを分かれる以前、それだから五量にあらず、そして絵量にあらざる、絵笛を超えてる、絵量にあらず、あらざるない。で、今一応以上の約三千字の話、あの話が済んで、約三格のごとく探偵すること、すでに釈迦牟尼仏より直に三十六代なり、約三より工場を訪ねるに三十六代に釈迦牟尼仏あり。まあ、お釈迦さんから三十六代下がってる。格のごとく昇殿せる、すでに資料国資料亭なり。資料国資料亭ってことを探偵してきたということですね。しかあるに近年愚かなる図算は、この図算というのはね、法時代にね、トモクという人がね、詩を作るのに、天候がないのにね、まあ、勝手な、それこそ勝手なこと、天候のない話を天候のように、あったように言う、詩作った人がいたらしい。まあ、それでもって、そういうのを図算って言うんですね。不風座禅して表金無事量なることを得ば、すなわちこれ両文字なり。いや、座禅すると、座禅してですね、もう何にも思うことなく胸の内が穏やかって、こういういい境界になったら、そこまで座禅工夫しろってですね。工夫座禅して胸筋無事量なることを得ば、そこまでいい境界になったら、そうしたらいい、もうすなわちこれ明文字が、これはまあ今言ったように生命というのは今の位置は今しなくちゃうんだからね、そういう特別な境界があるって考えちゃうから、とにかく現在が現在になる、そこにね、その当たり前のことなんだ、そこに無限の深さがあるんだ。ところがみんなね、そのともすると座禅することによって、そのなんか自分の心理状態が、その心理状態を落ち着かせてね、そしてなんか特殊なその心理状態になることかと思う人が多いんだね。これ今でもそうでしょ。座禅するといい境界になる、あるいは座禅して落ち着きました、そういう個人的心理状態の話だと思ってる人多すぎる。ところがそういうのはね、どうせいい気分になったって言っても、私がいつも言うように、それは温度と湿気の加減なんだ。だからね、温度と湿気の加減、残念ずっとしてみりゃ分かるけれど、温度と湿気の加減じゃもう
頭の中がね、このふつふつと湧いてきて、そしてどうしようもない、こう、もう次から次へと、つまんない煩悩、妄想がこう湧いてくることがある。これそれでも、まあ、とにかく一生懸命さ、座っている。そうかと思うと、急にスカーッとしてね、スーッと、あれすること。これは温度と湿気の加減でね、数回ででもスーッと吹いてくるから、それこそスーッとするから。そういうのはね、そういう温度と湿気の加減で、座禅というのはそういう煩悩、妄想を一時偏せておくっていう、そのくらいの話じゃないんですよ。そんなね、一時ちょっとこう、偏せておく。そういう中途半端なのが座禅じゃない。座禅というのはね、そういう中途半端なもんじゃあってはならない。またね、その個人的技量、力量をつけてね、座禅して体力ができた、腹が据わったって、それは個人的技量、力量の話だ。これもね、そうするとすぐ一通り背比べして、もっと言ってやり込めるっていう、そのぐらいの話になっちゃう。これも中途半端だ。そうでない。どっちへどう転んでも資料庫、資料庭。座っても座らなくても資料庫、資料庭。そういうところに座ることが大切なんだ。いや、本当にね、我々が座禅するっていうのはね、座ってどうっていうんだ。座っても座らなくても、どっちでも同じ、ね。そういうところに座る。座っても座らなくてもどっちでも同じなら、じゃあ座らなくてそれがそうじゃない、座っても座らなくても同じ。そういう座ると座らないとって分かれる以前のところで座る。いや、これ拝むから仏じゃないんですよ。拝んでも拝まなくても仏様は仏様、拝んでも拝まなくても神様は神様、そういう神様を拝まなきゃ。それ、そうでないんだね。拝まなきゃ神様で。拝むから初めて神様が。癒しの頭の新人が。そんなことを考えていくからダメだ。我々が拝むという限りは、拝んでも拝まなくても、思っても思わなくても、信じても信じなくても、拝んでも拝まなくてもいい。そういうところに。で今残念するでもそれ、つまりね、どっちにどう転んでも座っても座らなくても資料も不資料系だから、そういう個人的心理状態を良くするっていうんじゃない。大切なのはそういう人生態度、生きる姿勢です。どっちへどう転んでも老い命っていう、そういう、生きる姿勢だ。それで初めて落ちこぼれようのないっていうところに座るんだ。これ合格不合格があるような、落ちこぼれの恐れがあるような、そんなのはダメだ。だから理論ってそんなような話じゃないね。でこの権限なお登場の学者に及ばず、症状の学者に及ばず、人間上よりも劣なり。じゃあ座禅して思いの断滅と思ってるっていうならね、だったら症状 の修行の方がいい。それから気分を落ち着かせるっていうような話だ。ヨガや太極拳の方が落ち着くかもしれない。これ我々のする座禅は温度と湿気の加減というそれだけなんだから、ね、落ち着く座禅じゃない。とにかく全て手放し、バラただ座る。それをなんとか
恋をなんとか片付けようっていうような気持ちだったら、ほら、イカデカ学文法の勘と言わん。現在大層国に陰謀の工夫に応し、祖道の功を悲しむべし。いや、もうあれなんですね、この時代からこの知らでもそういうふうに座禅をそういうふうに思ってた人が多いわけだ。また一類の考え、座禅弁当はこれ諸心万学の要求だ。諸心っていうのは、まあ、習いたての人が入ってて習い始めた人、万学っていうのは中年以後になってから学を始めた人で、こういう諸心万学の要素というの、座禅弁当というのはそういう諸心万学の人のやることだ。必ずしも仏祖の安寧にあらず、もう仏さんになっちゃったらそんなことはしなくてもで、行もまた禅、座もまた禅、五目同情、大安寧になるという、これそういうのが、ね、あの事実いるんだね。実際に聞いたこと、あのそういうことを言ってる人、聞いたこともあるし、そういう文章も読んだことあるけれどね、一旦検証して悟りを開いた、その酒飲んで裸踊りしていようと、麻雀していようと、悟りの境界であるという、そういう考えの人がいるんだから、これ面白いね。世間は広い。その程度のことをね、どうして分かんないのかと思うね。ただ今の工夫のみに変わることなかれ、臨済の余裕と称する友らが多くこの件へなり、仏法の称名伝われること、おろそかなるによりて陰謀道を知らない、この仏法っていうもののあり方を知らないから、そのことに、この仏法っていうね、座禅の背後には仏法がなきゃ。だから決してね、座禅ならみんな同じと思ったら大違いですよ。座禅っていうのをね、ヨガの人も座禅するんだし、症状の人も座禅するんだし、もっといろいろの権限がある。で、今言うのはそういう一切分かれる以前、自己のせいで、自己の正体としての座禅で、何かこれ諸心、いずれか諸心にあらざる、諸心、いずれのところにか起こる、諸心万学っていうのがね、諸心っていうね、一体諸心って何だ、息でもね、今一遍しときゃいいってもんじゃないんだ。今一遍しときゃもうあった、ほっといても、酒飲んで裸をさらしてやって息をしてるんだ、そんなんじゃないもん。で、またいずれか諸心にあらざる、実際に今の息は今しなきゃ、で諸心いずれのところにか、これね、諸法心寺炎上小学でね、諸法心の時すなわち小学を上手って言葉あるわね、諸法心を百千万発するってことが生き生き生きるってことだ。あの今の生きを百千万発して今生きしてるんだね、生きてる。それと同じように諸法心を百千万発するしてる、出直し出直し、いつでもまっさらな気持ちで生きてるからしい。小沢道友さんが本日ただいま誕生、あれ名言だよ。要するに小沢さん足切断、満州の相手持って足凍傷にかかって足両足切断したわけ。あれどうしてこんなことになったんだろうって言ってね、この嘆きはどこまででも嘆けるじゃない。それを女同士さんはつくづく考えてあげる、いや、これ足で両足がなくて生まれてきたと思うや、
本日ただいま誕生日。そこから小沢智代さん再出発したわけだね。本当に本日ただいま誕生日。これを百千万発してまだで行くのかしらね。生きるってことはそういうこと。ね、初心に行くだけのところにかを。知るべし学道の定められる三級には座禅遍路をするなり。これはね、座禅はこれ仏法の証文だろう思ってた。これは本当にね、もうその座禅というのはね、一番証文だね。まあお釈迦さんもその証文から入ったわけだしね。それからまず座禅してみると、いや私も派手なので、そのポーズになる以前、座禅始める以前、キリスト教の聖書を一生懸命あれしたわけ。その頃キリスト教の聖書はいくら読んでもわからなかった。ところが座禅するようになってみたら、聖書の言うところがいちいちわかるようになった。これで読むとね、結局座禅というのが証文だ。それで座禅通してみると、親鸞さんのお念仏の話もよくわかるし、聖書の話もよくわかるし、それでこれはまずあれですね、とにかく学道の定まれる三級には座禅遍路をするなり、その棒用の修士や棒用っていうのは目印、お手本としては差物を求めざる動物あり、もう差物を測らない、でただ成仏する。それからまたそうかと思うと、成仏さらに差物にあらざるがゆえに公安現象なり、成仏って言ったら成仏した限りね、このそのまんま成仏なんだね。それで何も成仏して自分の凡夫を飼いならしてね、そして改めて差物させると、そうじゃないんだ。成仏さらに差物をやらざるがゆえに公安現状だ。公安現状って現在が現在になる、当たり前の深さ。で神仏さらに差物にあらず、この生理的肉体ですね、神仏って。この生理的肉体をもって差物するんだ。この身の他に差物はない。神仏様に差物にあらず。ガロを打破すれば、座物さらに差物をさえず。まあ、いろんなこと言う、今言う、知見とか妄想とかね、あるいは、今言う成仏、差仏、神仏って、そういういろんな言葉でね、そういう言葉を打ち破ってみれば、そうすれば座仏がそのまんま差仏を抑えず、小刀陰謀の時千古万古九万古ともに元より仏に入り間に入る力ある。頭手放しして、頭手放しっていうのはこの二つに分かれる以前ですからね。自分と世界、あるいは自分と他人と、あるいは考えると考えられると、見ると見られると、こう二つに分かれる以前、もうあらゆる一切の二辺を超えて二つに分かれる以前、そこに座った限り、これどっちへどう転んでも千古万古か、共に元より仏に入り間に入る力ある。これどっちへどう転んでもっていう限りね、仏であろうと間であろうと同じだ。等じだ、等ですね、等って等しい。これ結局仏相を超越してるけど、仏に入り間に入る、どっちへどう転んでも多い命っていうの、そこで初めてね、
当に生と死と二つに分かれる以前の力で生きてるんだ。生死二つに分かれる以前の力で生きてる。そこのところに座るってことなんだ。その限りね、初めてどっちでもいいんだ。どっちどう転んでも命が。で、進歩逮捕。久しく溝に満ち、谷に満つ、ようあるない。進歩っていうのは進み、から逮捕は退く、そういう歩みですね。親しく谷に満ち溝に満ち、谷に満つる、ようあるないというのは、この一切に一切所、どっちにでも転んでもな、生命ならざるない、ならざるはなしだ。所詮満ちたる心なりというのが、まあ、お付き合いしようなんて、結局どっちにどう転んでもそのね、今座禅ということはそういうどっちにどう転んでも、ね、そこで初めて落ちこぼれようのないところに座るんですよ。座禅するのに何かこれでいい、何とかしなきゃならないというんじゃ落ちこぼれちゃうもん。もう落ちこぼれようのないっていうところにいかにただ座るか、これがね、仏祖聖伝の座禅、これを それこそ今の日本のね、誰でもお勧めしたいことか、そういうその自己の正体、そのあれですね、天地いっぱいの命って、そこを座る。それがないから、ご本尊さんがないからダメだ。それで、そういう座禅に対して、次からもっと、あれしてくるわけですよ。